バンタム級4団体統一を果たし、2023年からスーパーバンタム級へとステージを移すモンスター井上尚弥選手、5月7日に横浜アリーナにて WBC&WBO 世界スーパーバンタム級2団体統一王者スティーブン・フルトン選手との対戦が正式発表されました。しかしそんなメガマッチを控えていた3月22日、練習中に拳をまさかの負傷、そのためタイトルマッチが延期になったとの発表がありました。そして後日7月25日に有明アリーナで再調整したと大橋ジムが公表。試合が白紙にならなくてよかったと世界中のボクシングファンがほっと胸をなで下ろしたことでしょう。怪我は骨折など深刻なものではないため、手術は受けず安静にして回復を待つという井上選手。今回は負傷したフルトン選手を KO できるのか気になる。モンスターの拳の状態などについて徹底解説していきたいと思います。最後までついてきてくださいね。まずは井上選手がいかにして拳を痛めてしまったのか、その経緯についてご紹介していきます。天球初戦ということもあり、井上選手は万全な状態でフルトン戦に挑むため新たに招集したメキシコ人選手2人とスパーリングを行っていました。来日した2人のパートナーは WBC フェザー級24にで18戦全勝 7KO のブライアン・アコスタ選手と、元 WBC シルバースーパーバンタム級ユース王者のセザール・バカエス・ピノーザ選手。考え抜かれたフルトン対策を施し、井上選手は3月6日に早速ブライアン選手と拳を交え5ラウンドのスパーリングを行いました。見守った大橋会長は、井上選手が迫力あるパンチを繰り出し相手もスイッチして激しく応戦していたと振り返っていました。しかしそのスパーリングの最中に拳を痛めてしまったのです。井上選手本人は、やります、大丈夫ですと強行出場を希望。その後もスパーリングを含む練習を続けていたといいますが、痛みが引かないため大橋会長、井上選手本人、父の慎吾トレーナーで話し合い、今回は万全の状態で挑戦してもらいたいと大橋会長が決断。さらに担当医から対戦日であった5月7日までの回復は難しいとストップがかけられていたのでした。このようにボクサーは常に怪我のリスクと戦っています。相手からのパンチによる眼底骨折や目の上のカット、あばらの骨折などはよく聞く話です。そして今回のように自身のパンチによる怪我も存在します。拳や肩など試合中はもちろん、練習中に負傷する選手も多いのです。特に対人練習が一番怪我につながりやすいと言われています。自分のペースでできるミッド打ちやサンドバック打ちと違い、想定外の動きをされ意図せずパンチが硬い部分に当たり負傷する場合があります。特に井上選手のパンチは威力が桁違いな上、全身の力を拳に集中させて打つため日頃から怪我のリスクはあったでしょう。スーパーバンタム級での初戦に向けて強打を意識し、バンタム級時代からのフィジカルトレーニングも加わり、これまで以上に拳に負担がかかっていたのは確かです。井上選手はスーパーフライ級までは拳を痛めることが多く、手術を受けて1年のブランクを作る経験もしていましたが、負傷により予定していた試合が延期となったのは初めてとなります。これを受け井上選手本人は自身のインスタグラムにて、5月7日に予定されていたタイトルマッチは練習中による拳の怪我により流れることとなりましたこと、ご報告させていただきます。関係各位、フルトン陣営の皆様には多大なご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。また楽しみに待っていてくださったファンの方々、大変申し訳ございません。今のままでは万全な状態でリングに上がることが極めて困難だと判断させていただき、苦渋ではありましたが今回の決断に至りました。まずは万全の状態でリングに上がれるよう怪我の回復に努めたいと思います。そしてまたファンの皆様に熱い試合をお見せできるよう最高の準備をしていきますので、その時を楽しみに待っていていただけると嬉しく思いますとコメント。横浜市内のジムで会見した大橋会長は、5月7日に横浜アリーナで行われるスティーブン・フルトン対井上尚弥がありましたが、井上尚弥の拳の負傷によりまして延期にすることになりました。7月が試合日程となります。試合会場、試合日は後日お知らせいたします。まず延期を受け入れてくれたフルトンに感謝します。関係者の皆さんにも深くお詫びします。一番は楽しみに待っていてくれていたファンの皆さんに深くお詫び申し上げます。本当に申し訳ありませんと謝罪。古傷が再発したのかという質問には、気をつけていたけどすごくいつもよりパンチを強振していたというか、強いパンチを打っていく練習をしていましたので、本当に日々練習で強くなるか
怪我するかギリギリの戦いの毎日の練習、次の延期に向けては細心の注意を払って気をつけていきますとしました。また弟の井上拓磨選手は兄の状況について中止ではなく延期なのでなおも準備期間が伸びたとポジティブに捉えている。自分に置き換えたとしても多分準備しようと感じると思いますと明かしました。この報道に対し対戦相手のフルトン選手は日程を調整する、この試合は現在も進行中だとし、新たな日程は決まっている、落ち着けと発信。またデートの約束はした、まだまだ続くさとシャレを聞かしたコメントも見られました。フルトン選手は現在スーパーバンタム級で最強の呼び声が高く、今回の試合は井上選手にとってスーパーバンタム級での初戦です。万全な状態でリングに上がらなければリスクも高いと言えるでしょう。そのため試合の延期は賢明な判断だったのではないでしょうか。それでも怪我をしてしまった拳で最善のパフォーマンスは可能なのか心配になってしまうのは私だけではないと思います。井上選手といえばプロ通じて際立つ KO 率の高さです。軽量級離れしたパンチ力がそのまま数字に表れています。ライトフライ級時代までは減量に苦しんだ影響でパワーも半減していました。階級をスーパーフライ級に上げて以降は減量区が和らいだことで本来の実力を発揮できるようになり、特にパンチ力が桁外れに上昇したのです。相手がガードしていてもガードの上からパンチを叩き込んでダウンを奪う軽量級離れしたパワーを誇り、スパーリングでは3階級も上のフェザー級世界ランク1位の細野悟選手を圧倒し、さらに14オンスのグローブを使っているにもかかわらず日本フェザー級5位の渡辺拓也選手は井上選手のボディブローを右腕でブロックして骨折してしまったといいます。そんなハードパンチャー井上選手が今回拳を怪我し、しかも相手は無敗の2団体王者、試合のほとんどを KO で決めている井上選手にとってフルトン選手相手に勝負を決めきれず苦戦するのは想像に難くはありません。しかし異なる角度からこの状況を見るとそうでもないことが理解できます。井上選手はパワーのみならずディフェンス技術にも非常に優れており、2019年に行われたノニとトネア選手との1戦目までプロアマ通じてクリーンヒットをもらうことはありませんでした。決して勘だけに頼ることなくパンチを見極め寸前でかわします。防御技術に優れているからこそ危険な距離に踏み入ってパンチを打つことができ、パンチをもらうことなく相手を倒すのです。世界トップレベルの防御技術が井上選手の攻撃力を後押ししているというわけです。現に元3階級制覇王者で井上選手の試合解説を務めることが多い長谷川穂積氏はプロフェッショナル仕事の流儀の中で井上選手のボクサーとしての各スキルを5段階評価で表現し、スピードもテクニックもディフェンスを呼びパンチを避ける能力もアマチュアを含めた経験もパワーがマイク・タイソンと語っています。さらにこれまで数多くの世界王者を育てた実績を持つ競泳ジムの金平慶一郎会長は井上選手の実力についてありきたりな言葉になってしまいますがと前置きし、井上選手には欠点が見当たりません、ここがダメというところがない、こういう選手は当分出てこないでしょうと語っていました。つまり井上選手はオールラウンドボクサー、決してパンチ力のみでここまでのし上がってきたわけではないのです。そのため多少いつもよりパンチの威力は落ちても優れたディフェンススキル、スピードを駆使してフルトン選手を KO することは十分可能だと言えるでしょう。フルトン戦が決まった記者会見で井上選手はフルトンはジャブをついて距離を取る選手、倒すのは難しいと語っているのですが、元 WBA 世界ライトフライ級王者の渡嘉敷勝男氏は両者の戦いについて YouTube チャンネル渡嘉敷勝男公式とかチャンネルで次のように分析しています。井上チャンピオンがこう言ってることは結構ありますから、それでもしっかり倒してきてますから難しいとはいえ倒すと思いますね。前半に倒せなくても中盤から後半8から10ラウンドあたりで倒すと思いますよ。大橋会長が第一印象はやりづらい相手と発言したことにはこれは謙遜ですよね。大橋会長は優しいですからおそらく倒せると思っていると思いますと話しています。元 WBA ミドル級王者竹原慎二氏もどちらが勝つかについてそりゃ直哉でしょう、楽に倒せるかわからないけど中身は圧勝と断言しました。さらに敵わけが病気だろうね、万全の状態を維持できればスーパーバンタム級は全部制覇できると思うと期待を寄せています。加えて YouTube チャンネルである渡嘉敷氏、竹原氏、そして畠山貴教のぶっちゃけチャンネルにてそこでも井上 VS
フルトンをよそ、竹原氏は5ラウンド KO 勝ちと断言。畠山氏も、俺も5ラウンド以内で倒すと思う、と井上選手の圧勝を予想しました。渡嘉敷氏は、あっさり倒すのは難しい。相手は、無敗の2団体王者だからね、と、これまで以上の強豪としながらも、俺は8ラウンドと中盤での KO 勝利を確信していました。身長で4センチ、リーチで8センチのフルトン選手が井上選手を上回る中、竹原氏は、距離保てる選手ならリーチ長い方がいいな、井上君はその距離を潰していくと不利な条件ではないと話し、畠山氏も王者同士プライドもあるし打ち合うと思うと井上選手にはもってこいの展開を予想。竹原氏は井上君がよっぽど体調不良じゃなければ負けないと言い切っていました。海外からも井上選手の勝利を予想する声は少なくありませんし、井上選手はパワーだけではないことを裏付けています。元2階級制覇王者でアメリカスポーツ専門局 ESPN 解説者のキモシーブラッドリー氏は、井上は新階級でも支配的な強さを見せつけるだろう、バンタム級、スーパーバンタム級、そしてフェザー級のどこを見渡しても現時点で井上に対抗できる選手は見当たらない、ポール・バトラー戦は大人と子供の戦いだった、私の人生を通じてあれほど容易な王座と一戦を見たのは初めてだった、井上はそれほどすごい選手だということだと話した上で、井上選手の強さにも次のように言及。パンチングパワーは見事だし、素晴らしいのはそのパワーがスキルに裏打ちされていることだ、パワーだけでなくアングルを変えられるし、カウンターも打てる、コンディショニングに秀でていてリング IQ も備えている、バンタム級でできることは全てやった井上が新しい階級に上がったことを嬉しく思う、ただ繰り返すがスーパーバンタム級、フェザー級の選手でも井上と渡り合えるとは思わない、2つの階級で4団体統一したのは今のところ女子のクラレッサ・シールズだけ、井上が男子でそれを成し遂げる史上初の選手になるかもしれない、フルトン選手との対戦経験があるブライトン・フィゲロア選手は、フルトンは高い技術があってとても賢い、素晴らしい試合になると名勝負を予想した上で、井上はリング上で自分が何をすべきかをしっかりと理解している、フルトンを倒せるだけの力を持っている、フルトンにチャンスがあるとすればアウトボクシングできるかどうかだと指摘しました。それを踏まえ試合展開を予想、フルトンがアウトボクシングできれば大きなチャンスがあると思うけど、井上の前に立ち続けたら痛めつけられると思うとし、接近戦では井上選手優位のジャッジを下しています。ワールドボクシングスーパーシリーズのプロモーターを務める彼、ザワーランド氏のモンスターを絶賛する一人です。井上選手は2018年に WBSS のバンタム級に出場しました。そこでエマニエル・ロドリゲス選手やノニト・ドネア選手など数々の強者を倒し、見事優勝、バンタム級最強の座を手にしたのです。そんな中でザワーランド氏は、井上が PFP のキングと申し、カネロに関して言えば結局のところ彼が戦いたい相手を選んでいるのです。しかし井上はそうではない、相手を選んでいない、勝ち上がってきた相手と戦っている、そこには大きな違いがあります。井上はパヤノとロドリゲスという強敵をあっという間に倒してきた、そのストーリーが美しいのです。個人的には井上が PFP のナンバーワン、この主張は変わりません。パワーという観点から見ても、元 WBC 世界ヘビー級王者のデオンテイ・ワイルダーこそが最強のパンチャーという声もありますが、井上に匹敵する存在はいませんと絶賛。さらに他の選手の素晴らしさに触れながらも、最終的にはどんなレベルの相手をどう倒しているのか、そこが重要視されるべきだと思います。世界王者、そして元王者をあんな短い時間で圧倒する様はアメージングです。彼の卓越したボクシング IQ を忘れてはいけない。まるでチェスの名手だ、相手を完璧に追い詰めて最後は獲物を仕留めるサソリのような鋭さを見せつけます。元世界王者相手にあれだけのファンタスティックな勝利を重ねている、あの強さは表現できませんねと語りました。もっと言えば井上選手は過去何度も辛い拳の怪我を経験していながら、その都度しっかり乗り越えてきました。プロ3戦目で迎えた佐野智樹戦では、3ラウンドに放った右ストレートが佐野選手の頭部に直撃すると、その際に右拳を負傷してしまいました。以降は右のパンチを打てず、左手一本での戦いを余儀なくされたのです。プロ3戦目の新人が日本ランカー相手に片手で戦わなければならないという、なんとも分かりやすいピンチに陥ってしまいました。さらには
2014年12月に行われた WBO 世界スーパーフライ級王者のオマール・ナルバエス選手との一戦。その時もライトフライ級から一気にスーパーフライ級への転向初戦で無謀とも言われていた試合でした。この試合では井上選手の強烈な右ストレートがナルバエス選手のおでこに直撃した際、手の甲を脱臼、ガードが高いナルバエス選手に対抗するためあえておでこを狙ったと思われますが、墓穴を掘ってしまう結果となりました。それでも2ラウンドに KO で勝利した井上選手。しかしながら2015年4月に予定していた初防衛戦が延期になり、同年3月に拳脱臼と判明し手術を受けました。復帰戦となったデビッド・カルモナ戦では、カルモナ選手のこめかみにヒットした際に痛めた右拳を再び負傷、6ラウンドでちょっと強く打つときついなと思ったと後日語っていたことから、すでに右拳の限界が近かったようです。その上8ラウンド目には頼みの綱である左拳にまで痛みが襲うようになってしまう危険な状態でした。2016年9月、 WBO 世界スーパーフライ級王者として3度目防衛戦だったフェッチバンボーンゴーキャットジム戦では、試合に3週間前に痛めた腰の影響、さらに右拳の不調も加わりながら10ラウンド TKO 勝ち。以降トレーニングなどで腰痛対策を継続しているといいます。拳以外の大きな怪我で言えば、2019年11月、階級最強を決めるトーナメントとなる WBSS のバンタム級決勝であったのにとドネア戦で左フックを顔面に浴び、右目眼窩底を骨折、手術せずに保存治療で完治させました。2022年6月のドネア選手との同級3団体王座統一戦の1ヶ月前、左肩痛に見舞われ、医師から関節炎と診断されます。痛み止めの注射を打って2ラウンド TKO で撃破。同年9月、約2週間にわたるロサンゼルス合宿の頃に回復したといいます。このような大きな怪我に見舞われながらもしっかり試合で勝利を収めているところがモンスターたるゆえんでしょう。以上のことから井上選手は7月の本番までにフルトン選手を KO できるくらい拳の調子をしっかり取り戻している可能性が高く、仮に強いパンチが打てなかったとしてもその他のステータスで圧倒できるでしょう。転級初戦をさらなる挑戦、かつてない挑戦と意気込んだ井上選手は、自分自身過去最大のモチベーションでトレーニングに励んでいけるチャンピオンであるフルトン選手は、自分のボクシングをしっかりと持って戦う選手、そこを自分がどう攻略していくかがキーとなると言葉に力を込めます。スーパーバンタム級に対して骨格や体格をオーバーしていく階級だと思うので少し不安はあると本音を覗かせつつも、体は作れていると回答。対戦相手のフルトンにはまずパワーでは負けていない、一瞬のスピードでも自分が上と冷静に分析していました。加えて井上選手がもっとモチベーションを向上させるニュースも舞い込んでいます。 WBA IBF 統一スーパーバンタム級王者マーロン・タパレス選手と契約する MP プロモーションのショーン・ギボンズプロモーターが取材に応じ、井上選手がフルトン戦に勝てばその次戦で井上 VS タパレスの世界4団体統一を組みたいと話しました。タパレス選手は先日下馬評を覆して全統一王者ムロジョン・アフマダリエフ選手に12ラウンド判定2対1で勝ったばかりです。ギボンズプロモーターは、アフマダリエフ戦は指名試合だったので次は我々が対戦相手を選べる、井上が勝ったらこの冬に対戦したい、すでに井上陣営とはコンタクトを取っていると明かしています。 WBA スーパーバンタム級1位の亀田智樹選手もタパレス戦を希望していますが、 WBA は王者が複数団体統一している場合はその価値に配慮し次団体の指名試合を厳格に課すことはしない方針を示しています。ギボンズプロモーターは、亀田から対戦したいという話は来ている、7月にフルトンが勝った場合そちらとやるだろう、だから亀田はフルトンを応援するべきだね、我々は井上を応援するが歴史的なビッグマッチになると話しました。井上選手が連勝すれば世界ボクシング史上初の2階級での世界4団体統一に輝き、タパレス選手にとってもフィリピン勢初の世界4団体統一がかかる試合となります。7月のフルトン戦はタパレス選手も来日してリングサイドで観戦する予定だといいます。いかがだったでしょうか。今回は井上選手の怪我の状態、さらにその負傷した拳でフルトン選手を KO できるのかなどについて見てきました。下馬評では井上選手優位が支持される中、タパレス VS アフマダリエフのようにフルトン選手が番狂わせを起こすのでしょうか。ますます両者の
大一番から目が離せません。皆さんもこのメガマッチの勝敗予想をぜひコメント欄で教えていただけたらと思います。チャンネル登録、高評価を押すかはお任せしますので、せめてもう一本私の動画を見ていってくださると嬉しいです。それではこの辺で。